癒しの力よ。我が敵を撃て。俺に耐えられるか。まだ学ぶべきことは多いですね。灼熱の炎で全てを飲み込め。力がみなぎってくるみたい。かの者の剣となれ。かの者に風のごとき軽さを。ジェシカ様、見ていてください。
者の傷を癒したまえ。者の剣となれ。我が敵を撃て。灼熱の炎で全てを飲み込め。もうベルハルトはだから言ってる。どういう。
また強くなったぞ。